はい、皆さんこんにちは、こんばんは。おはようございます。ヤスでございます。白血病闘病生活の気晴らしいね自宅から動画を配信していきます。この動画でね、白血病や癌になってしまったたくさんの患者さん、そしてそのご家族、お友達が元気になってもらいますように頑張っていきます。そして皆さん、この動画配信をきっかけにですね、ぜひ献血骨髄バンクにご協力ください。皆様の血液が必要です。日本全国世界中で YouTube を見ている皆様、どうぞよろしくお願いいたします。はい、まあここのところね、その免疫力が下がっているとね、まあ、思い込みがちな僕なんですけども、まあ、別にね、その決めつけてるわけではありませんのでね、まあ、素人のね決めつけほど、まあ、愚かなものはありませんのでね、まあ、ただただそうであろうかと考えているだけで、それでちょっとね睨んでるだけですのでね。しかしですね、その症状が著しく出てきそうな気がしてね、しゃあないんで、まあ、この時期ならではのね、まあ、その体で感じるその寒さと免疫力の関係性をね、ちょっと改めて調べてみたんですけども、ちょっとね、予想外のものを見つけました。なんと実はですね、その暑い夏よりも寒い冬の方がね、免疫力がね、強いらしいんですよ。これね、そのまあ冬はね、インフルエンザなどね、風邪など感染症がね、こう蔓延する季節なんで、こうね、冬に風邪が流行りやすいことから、その冬の方が免疫力が落ちやすいと思われがちなんですけども、実は逆なんですよ。本来にその我々人間などのまあ生物というのはですね、その寒さに、冬の寒さに備えて、秋に栄養を、体の中にしっかり蓄える習性があります。でそのために、免疫力はね、その秋から冬にかけて、最も高い状態を保っています。今食欲の秋なんか言うじゃないですか。あれはね、やっぱ冬にね、体力栄養をね温存するためのねものなんですよね。でも逆にですね、その冬から春から夏にかけてっていうのは、その体に蓄積されたエネルギーをねこう使って活動を高めていきます。しっかりね、暖かいから運動しようと思ってしっかり運動することができるんですよ。で動物は春になると冬眠から目が覚めてこう生き生きと活動し始めますよね。で植物はね、お花が咲いたりしてそういうふうに成長してね、実を結んだりします。そうした中で溜め込んだものというのは、ね、消費されていきますので、エネルギーもね、免疫力もね、その夏の終わり頃にはね、1年のうちで最も低下します。なので、まあこの頃にね、夏バテしてしまうのもね、免疫力がこうそこについてしまったっていうことが一因と言われています。しかしながらね、その風邪やインフルエンザが流行るのはね、冬なんですよ。それはね、その冬はね、その乾燥が強くてね、そのウイルスが空気中にね、こうバッて拡散しやすい環境にあることが関係していると言われてきました。でもこれね、その実験ではね、こんなことが報告されてるんです。温度をね、32度ね、湿度をね、50% か、それぐらいでそのウイルスのね、検査をね、したところですね、6時間後のウイルスのね、その生存率っていうのはね、0% だったというね、その有名な報告があるんです。ところが最近ではですね、そのインフルエンザウイルスというのはですね、どの相対湿度でも、その湿度ね、どんな状態の湿度であったとしても、その感染力がね、弱まらないことをね、示す研究報告がね、明らかになってます。こうね、まあ、寒さととかね、乾燥だけっていうのがね、その流行りのね理由とはね言い切れないようなんですよ。まあ、インフルエンザに関してはね、まあ、去年やったかな、あれね、僕のお父さんがね、真夏にね、インフルエンザになったとね、お母さんからね、LINE が送られてきてね、もうね、スマホに向かってなんでやねんってこうね、叫んだのをね、覚えてます。なんかその頃からね、まあ、世の中が変わっていってたんでしょうね。これはね、そのこの時代のね、人間のね、体の変化に関係があるようなんですけどもね、なんかその、ちょっと難しそうな話になりそうですけど、そんなことはないんでね、まあ、軽い感じでね、聞いていってくださいね。話戻しますけども、こうまあ、今までのね、違う時期にね、その、インフルエンザにかかってしまうというのはですね、その季節の気温の変化に人間の体が慣れずに、追いついていかずにね、その人体に影響が出るようなんですよ。まあ、例えばですね、その寒い季節が近づくと、交感神経が優位になって、体温をね、上げようとします。ちなみにこれでね、人間はね、眠たくても勝手にね、目が覚めます。そして暖かい季節が近づくと、副交感神経が優位になって、体温を下げようとします。で、ちなみに先ほどとは反対にですね、この状態になると、いやでも眠たくなるんです。不思議ですよね。まあ、話戻しますけどもね。まあ、最近はね、その冷暖房の影響もあってですね、体内の気温の変化などにもね、その体がうまく対応できなくって、体調のコントロールが、ね、難しい時代になっています。で一方で、その自然界のね、動物っていうのは、この時期にね、こう寒い時期にしっかりとパワーを蓄えてね、バーっていっぱい食べてね、活動っていうのを、動き回るっていうのを抑制しますけども、まあ、人間はね、その自然界で生きてるわけじゃないのでね、そんなようなことをね、なかなか意識することはね、ありません。だってね、その赤道付近とかね、その北極南極に近い地域に住んでる人たちだったら別ですけども、こういうふうに四季のある地域でもね、まあその、なんていうんですか、空調、クーラーとかでね、その温度をね、整えておくとね、その人間の過ごしやすい環境に常にこう一
定に保っておくとですね、あのその気になればですよ、一年中同じ格好で過ごすことができるんですよ。なのでね、そんな状況でね、一歩外に出ればね、その季節の本当の環境にね、体はね左右されてしまうんです。こう秋以降にね、まあ、これからの変わりやすい気温がですね、体を冷やして免疫機能をね低下させてしまうこともあるんです。まあエアコンとかっていうのをね、その便利やから言うて使いまくって過ごしやすくしてもね、これでは困りますよね。そしてね、まあ、ストレスとかオーバーワークとかね、不規則な生活もね、免疫力の低下に、ね、繋がっています。実はね、ストレスのね、大きさとね、免疫力の低下っていうのはね、相関関係にあるんです。もうね、すごいですよ。ストレスが大きいほど大きいほど免疫力がね、大きくガクッと下がることがね、はっきりしてます。まあ、特に僕ら日本人にはね、その、師走という言葉があるようにですね、こう年末にかけて慌ただしくなっていくじゃないですか、生活がね。そういうのを送ってしまうので、こう自然とね、オーバーワークになりがちなんですよ。職場ではね、その年内に仕上げる仕事が増えたりとか、年末のその大掃除とかね、買い物などね、年越しの準備をしたりとかね、こう寒い中で忙しくこうバーッと動き回って、たりするので、エネルギーの消耗もねすごい激しくなるんです。まあ、そして年が明ければね、学生さんやったら受験とかね、まあ、社会人であってもその新年度の準備でね、ストレスもすごいかかる時期なんですよ。だから蓄えた免疫力もね、より消耗してしまってね、感染症に対抗しきれなくなるのかもしれません。そしてね、まあ、年末年始というのはね、食事やね、睡眠もね、こうイレギュラーとなりますのでね、あの自然と疲れがね、溜まってしまいます。まあ、今年はね、どうなるか分かりませんけどもね、まあ、これからはね、その不規則なね、食生活や食べ過ぎがね、続きそうですよね。それらはね、その肥満を招いてしまうんですよ。で、その肥満そのものが免疫力をね、下げる原因にもなるんです。で、一方、ダイエットなどをしてね、食事をね、極端に制限している場合も、栄養不足で免疫にね、必要な材料が足りなくなって、免疫力がダウンします。さらにね、飲酒や喫煙もね、免疫力を下げる要因とされています。まあ、このようにね、年末年始の習慣にはね、っていうか、まあそのね、まだ1ヶ月半ぐらい先の話なんですけども、その免疫力の低下をね、自ら引き起こせてしまうリスクをね、こうはらんでいるんですよね。こういうのをね、ひた隠しにしてるんですよ、年末年始の習慣っていうのは。もうほんまにね、そんなね、ダメな習慣が続くとほんまにええことないですからね。まあ、仕方ないですけどね、まあ、これからの時期はね、季節的にね、本来ならば免疫力は強いはずなので、こう強いままキープしておけば病気になることはありませんので、まあありませんのでって言い切ったらダメなんですけど、まあ少ないと思いますので、体のケアとね、まあ、心のケアをね怠ることなくね、過ごすことをねしていってください。まあそんな感じで今日は以上になります。今日も最後まで見ていただきましてありがとうございました。バイバイ。僕は元気でーす。